さんこんにちは、角鹿のりこうです。本日のテーマはみんな大好きバラということで、早速いけていきたいと思います。はい、ということで今日は綺麗なバラがたくさん手に入ったので、こちらを使って一作いけていければなと思ってるんですけども、見る人が見ると、あの時のバラだって思う人もいるかもしれませんね。というのも以前鎌倉でデモンストレーションをした際に使ったバラたちになるんですけど、まだとっても綺麗だったので、改めてこのバラの美しさ、より多くの人たちに楽しんでいただければなと思って、急遽今撮影をしています。で、このバラは市場でですね、15本ぐらいでもうボサッと束になって売られていまして、本来一本一本切り花で売られているものとしては、こういう感じが多いんじゃないかなと。バラというのは一般的には茎にトゲがついているんですけど、よく駅前とかで売られている、いわゆる生産者がたくさんハウスとかで作ってるんですかね。そういったバラというのは、トゲがついてないのが多いんです。で、今日いけるこちらのバラたちは、茎にやはりトゲがたくさんついているのと、あとこんな感じでですね、こうやって枝分かれして、綺麗な葉っぱがついていたりとか、あとこちらは、こんな感じでつぼみのついているバラもあって、いわゆるハウスとかで生産したお花というよりは、もうこのまんま刈り取ってきたようなすごく野生味のあふれる、そんな素敵なバラたちになります。やはりこういう野趣の飛んだ一本一本表情の違う花というのは、生ける時にすごくワクワクしますね。ということで今日はこの自然の感情を思いっきり活かしていけていければなと思ってるんですけど、このまんまの状態で花瓶にポーンといけただけですと、なんだか突っ込んだだけという印象のお花になってしまうので、今日はですね、こちらのお花たちを使って綺麗に飾るポイントを2つにまとめて皆さんにご紹介できればと思います。で、今日使う器はですね、こちら、陶器の花瓶。お花がバラ一種というところで、例えば洋風の器とか、あとガラスの器というのもぴったし合うと思うんですけど、あえてこういう渋い陶器の器を使うことで、華やかなんだけどどこか上品な、そんなイメージでいけていこうかなと。ちなみに鎌倉の方で行けたデモンストレーションなんですけども、多分YouTube でももう上がってるんじゃないかなと思うんですけど、このバラを使ったお花はこんな感じになりましたね。ちょうどこの時鎌倉の覚園寺というお寺様お借りした会場なんですけど、そこの庭園がもうもみじがすごく紅葉が綺麗だったので、デモンストレーションの会場も紅葉でいっぱいにしようかななんて、そんなところで構成を練ってみたんですけど、実はこの時初めて紅葉とバラを合わせてみたんですね。こういうのって自分でも実際にやってみないとちょっと合うかどうかっていうのは分からなかったんですけど、その時はガラスの筒で爽やかに水も見せながらいけまして、意外とバラとか洋風のお花と紅葉というのもとっても合うんだなーなんて、ちょっと新しい気づきでしたね。あとは天井から枝をつって、で、滝のように見せて、私のイメージとしては水墨画とか屏風のような、そんな感じでもみじを生けたりもしたんですけど、よろしければ合わせてご視聴してみてください。よし。そしたらいけていきましょうか。そしたらまず一つ目のポイントが中心を作り込むですね。よく初心者いったやっぱトゲまだ残っとるないててて見えますかね。これ生ける前にしっかり取ったんですけど、やっぱ花のついてる上の方は葉っぱも使いたいなというところで結構まだトゲ残ってるんですよね。いったで、一つ目のポイントか。このまんま生けてしまうと、綺麗な花の部分が上の方にだけしかついてないですよね。下の部分に花が来ることで、中心部分がキュッと引き締まるんですね。なおかつちょっと器との関わりみたいなものも出てくると。ですので、一つ目のポイントとしては、器との関わりを出しつつ、中心部分を綺麗にまとめていくというところですかね。そんな感じでいけていきたいと思います。ですので、1本目は短めですね。で、こうやって葉っぱの分かれてる部分でちょうど切ってあげると、これも後から葉っぱとして足せるので、今日たくさんあるので必要ないかなとは思うんですけど、一応こういうのも取っておくと最後スカスカして寂しいとこを埋める時とかに便利なんですよね。で、水に浸かる葉っぱは取ってしまいます。それこそ水に浸かる葉っぱを取ってしまうと、こんな感じで茎の部分だけが残って、例えばフラワーアレンジメントとかですと、この綺麗な花の部分だけをふわっと華やかに生けていくっていうこともできるんですけど、生け花というのはその植物らしさっていうのがとっても大切になってくるので、葉っぱがないとこのバラらしさって半減しちゃいますよね。そんな時にこのまんまだと寂しいというところで、さっき切ったこういう葉っぱを後からこうやって添えてあげると、こんな感じでよりバラらしく飾ることができると。ですので一輪挿しの器とかですと、あえて花と葉っぱの部分を2本に分けて、で、花の近くに葉っぱをスッと添えてあげることで、たったこれだけでもちょこんとおしゃれに飾れるんじゃないかな。ただ今日はバラがたくさんあるので、あえて葉っぱこれ足さなくても大丈夫なんじゃないかなと思うんですけども、
ちょっと短く切りすぎちゃったか。とりあえずここに生けておきますね。そして今の葉っぱは一応取っておく。ということでまずは低めにバラ3輪ぐらいを生けていきます。あえてこの子は葉っぱ1枚残して生けていきましょうか。で、今2輪目生けた時のポイントとしては、このお互いの花の位置がくっつかないように意識しています。というのも、これも生け花とアレンジメントの違いだと思うんですけど、フラワーアレンジメントというのは綺麗な花の部分をこうやってまとめて抽出して生けてきますよね。これはこれですごく華やかで綺麗なんですけど、何度もご紹介するように生け花というのはこの自然の味わいというのがすごく大切になってくるので、いわゆるこういう花同士の空間を間とか間合いなんて呼ぶんですけど、ちょっとこういう余白を作りながら生けていくことで、今この状態はあんまりよろしくないんですけど、ここに空間があることで葉っぱ一枚一枚が生きてきますし、茎の動きとかっていうのも見えますよね。そうやって自然の味わいなんかを生かしながら生けていくのがポイントになりますね。ただ今この状態で何がよろしくないかというと、まず中心部分ここがすごく透けてしまっているというのと、もう一つパッと見大きなところとしては、この赤いバラがど真ん中に1本来てしまっていて、でさらに中心線スーッと引いた時に、このピンクと黄色の1本目2本目ですね、このバラが中心線から等間隔で開いてしまっている。いわゆるこれ3個をつなげた時に、ほとんど正三角形のようなあまり変化のない、そんなお花になってしまっているので、左右非対称になりながらもバランスをとって整えていく。そこが生け花の一つ綺麗に見せるポイントですかね。この状態ですといかがでしょうか。まだ中心部分透けてしまってるんですけど、この辺りは他のバラを生けていくと多分葉っぱで隠れると思うので、ここは良しとして、先ほどのように中心線をピーッと引いた時に、左右対称のバラの位置というのが若干崩れたんじゃないかなと。そうやってちょっと崩しを意識してあげるといいですね。とりあえずこんな感じで。そしたらこれ以上中心部分に受けていくと、ちょっと窮屈になってくるので、ある程度一つ目のポイント、中心部分をまとめたら、そこから少しずつ空間に働きかけるようにスッと伸びやかに受けていく。ですので4本目はちょっと長めですね。スッと伸びやかに。で、あと残り4本かな。これもふーっと抜けるようなイメージで。このぐらい入ってくるとさっきまで透けてた中心部分、だいぶ葉っぱで埋まってきましたね。で、あんまり窮屈すぎると逆に葉っぱ1枚ハサミで落としたりすればいいんですけど、今のところは中心引き締めつつしっかりと風の通るような空間を感じるので、逆にこのぐらいがいいんじゃないかなとは思うんですけど。そしたらそろそろ2つ目のポイントですね。これなかなかいいバラじゃないですか。一番最初にご覧いただいたように1本の茎から2本に枝分かれしてまして、紅葉のようなすごく綺麗な赤い葉っぱをつけている。ですのでこの自然の味わいも活かしていこうかなと思うんですけど、今ご覧いただくと全体的にパーンと弾けたような感じのイメージになってるかと思うんですけど、2つ見せ方があると思ってまして、横にスッと伸ばすのであれば高さはこのぐらいで押さえてあげるとおおらかな広がりのある雰囲気になりますし、ここから縦にすっきりと伸ばしていくと、伸びやかな上昇感を感じることができますし、で今日はですね、こんな感じで横に広がる方がこの付け枝の葉っぱも生きてきそうですね。ですので6本目はこんな感じで生けていこうかな。とりあえずこんな感じかな。でもう一つの見せ方というのがですね、縦か横か方向性を持たせる、または中心部分からこんな感じでパーンと弾けるように放射状に生けてあげると、ちょっとデザインっぽくはなってしまうんですけど、こう開放的なエネルギッシュのあるお花にすることもできますね。ただ今日はバラがすごくやはり味わいがあるので、自然の奔放さを生かしながら生けていければなと。でこれがですね、だいぶもう花疲れてしまっているので、これはちょっとありがとうして花の部分でまずは落としてしまいます。ただ言ってこのバラはですね、小さいつぼみの部分が3つぐらいついていて、こういうの入るとすごく味わいになるので、花はないですけどこの状態で生けていこうかなと。痛いな。でこれせっかくだから皆さんにちょっとご紹介しようかな。市場で買った時はそれはトゲも葉っぱもものすごいたくさんあったんですけど、こっちの方がいいか。でこういったハサミのようなアイテムがありまして、これご覧いただくと、このハサミの部分閉じた時に真ん中にこうやって穴が開くんですね。でこの穴の部分でバラの茎をこうやって挟んでこんな感じになるんですけど、トゲと一緒にですね、これを使ってスッと下げてあげると、
こうやって下の部分をすっきりと整理することができるんです。まあお花をきれいに飾るのに本当にいろんなアイテムありますね。ということでこちらのつぼみの部分もふわっと生けていこうかな。この辺りがいいかな。ちょっとこういう奔放な感じで、そしたら最後にやっぱちょっと上に伸びやかな方がいいのかな。こんな感じでしょうかね。最後1本残ったのがですね、結構立派な白い花が一輪ついてるのと、月枝からひょろっと茎が伸びていて、これもまた一つ味わいになってるので、ぜひとも活かしたいなというところなんですけど、このひょろを横に向かってスーッと伸ばしていくか、こっちもありかな。ひょろっと伸ばしていくか、ちょっと上昇感を思わせるような感じで最後この茎をひょろっとフィニッシュで持っていくか、この辺り本当に決まりがあるわけじゃないので、生ける人の好みになってくるでしょうし、あとは飾るスペースにもよりますね。個人的にはフィニッシュこっちの方が綺麗かな。最後これで生けていこうかなと。今切った下にもこんな感じでひょろひょろっと付け枝がついてたので、これも活かしていこうかな。本当に今日のバラは生けてて面白いですね。すごく野生味のある。でまずはこれをひょろっと高く、そしたらもう一本の付け枝はこの辺に添えていきましょうか。よし、こんな感じでいかがでしょうか。結果的に縦にひょろっと伸ばしたので、これがちょっと出過ぎちゃってるかな。この辺り最後調整して、もうこれで完成でもいいんですけど、先ほどだいぶ疲れてしまっていて、もう明日には散ると思うので、落としてしまったこちらのバラ、かなりくたっとしてますよね。ただ花びらはまだすごく綺麗なので、これを最後ありがとうしてちょっと下に巻いてみようかなと。ありがとう。こんな感じで巻いてあげると、また1日ぐらいこのバラの色っぽさみたいなのも楽しめるんじゃないかなと思います。ということでこれでバラ1種類だけを使っていけたちょっとしたお花が出来上がりました。はい、いかがだったでしょうか。本日の動画が面白かった、ためになったという方はチャンネル登録や高評価をポチッとよろしくお願いいたします。それではまた次回、バイバイ。